い、よろしくお願いします。中学1年生数学一次式の加減乗除やっていきます。加減乗除、加減足し算、引き算、加は足し算、減は引き算、後に出てきますが、乗は掛け算、除は割り算ですよね。加減乗除、いろんな文字が絡んでる、文字と数字が絡んでる式の足し引き掛け割りのルール、これからずっとこれ使っていくルールなんでね、ぜひぜひうまいことを覚えておいてください。カッコ 2x 足す3カッコ閉じ足すカッコ 3x 引く1カッコ閉じ。足し算の時っていうのは普通にこのカッコの壁取っちゃっていいです。足し算だったらね。カッコの前に何も数字がなくて、後に出てくるんですけどね。数字ある場合。カッコの前に何の数字もなくて、普通に足し算でカッコとカッコの塊とこの塊とこの塊がくっついてる時は、普通にペペペペッと壁外しちゃっていいです。カッコ外しちゃっていいです。んで、2x 足す3で 5x とかいかないでね。プラスとか前の、プラスとかマイナスの前で仕切って、よく意識の線って呼んでますけどね。あまりね、縦棒すぎる線で切ると、1って自分で数字の1って見ちゃうから、こうやって斜め線で切るのを、ちょっと斜めった線で切るのを俺はおすすめしています。切って、同じグループは混ぜれるんですよ。だから 2x、ここま見えないけど、プラス 2x と、このプラス 3x は混ぜられる。これとこれ混ぜらんない。これとこれ混ぜられない。だけど、X1 個持ちグループ同士は混ぜられますんで、混ぜていきます。混ぜるっていうのは今回足し引きですからね。プラス2とプラス3混ぜたら、プラスが強くなってプラス 5X。普通の数字グループも混ぜます。プラス3とマイナス1。X 持ってないもん同士は、よし、じゃあ俺らまとまろうぜって感じでまとめられます。X 持ってる組と持ってない組まとめられないからね。持ってない組同士混ぜたら、プラス3とマイナス1を混ぜます。まあ、プラスが勝つよね。2点差で、みたいに。そうね。X1 個持ちグループと、ただの数字グループで整えていきます。この後、調子乗って 7X とかしたらアウトになっちゃうからいかんですよ。で、引き算。カッコ 2x 足す3カッコ閉じ引くカッコ 3x 引く1。さっきのは足すだったけど、今回引くにしてみた。カッコの中身は同じになってます。マイナスの後ろのカッコは要注意って言いまして、呼んでまして、マイナスの後ろのカッコは要注意って呼んでまして、マイナスの後ろにあるカッコの中はプラスマイナスがひっくり返るんです。だからこいつね、本当は嘘ついてるんですよ。マイナスの後ろのカッコにいる、マイナスのすぐ右にいるカッコの中身にいるプラスとかマイナスは本当はひねくれた姿なんです。本当はお前どっちなんだ、プラス1なんですよ。本当はマイナスの後ろのカッコは要注意、嘘ついてるから要注意って感じね。マイナスの後ろのカッコはお前本当はプラスだろっていうね。プラスの後ろは正直もんだよ。マイナス1これいいんだ。だけどマイナスの後ろのカッコの中にいるプラスマイナスたちは、こいつ本当はプラス1みたいなね。ここマイナスないから、これ正直もんです。こいつらみんな正直もんです。俺プラス 2X。はい。俺プラス3。いいと思います。マイナスの後ろにか、後ろの括弧にいる、こいつですね。これひっくり返ります。これは、後に習うけど、マイナス1を、マイナス 1×3X とかいうのやるんですけど、まあ、気にせず、マイナスの後ろの括弧にいるやつはひっくり返る。ここですね。まあ、マイナス 3X ってなります。本当はだってこれ、ここには、この 3X 本当はプラス持ってるんですよ。だけど、マイナスの後ろの括弧は要注意。プラマイ嘘ついてるから要注意。本当はね、プラス 3x だけど、マイナスの後ろの括弧だから本当はマイナス 3x だったりします。で、混ぜる意識の線をこうやって引いて、2x とマイナス 3x で、マイナス 1x。1隠れてますよ。1隠れてるけど、回答用紙には1書かない感じで、マイナス 1x。で、プラス3とプラ1で協力してプラス4作れてますよね。マイナスの後ろの括弧は要注意。嘘ついてるから要注意。マイナスの後ろの括弧は要注意。本当はこいつら嘘ついてるから要注意。いっぱいやって慣れていきましょう。後にちゃんとマイナス1を分配するっていう言い方ができれば、それが一番スッキリいけると思いますんでね。今はマイナスの後ろの括弧は要注意。嘘ついてるから要注意。一次式の乗除、掛け算とか割り算ですけどね。2x×-3 は -6a。数字は普通に掛け算して、文字は、アルファベットはその後ろに書くっていう風になります。マイナス×、プラス×マイナスだからマイナスじゃん。で、数字は2、3が6じゃん。で、マイナスじゃん。で、掛け算したら数字は6じゃん。ほんで、英語ブロックは x じゃん。マイナス 6x で大丈夫です。数字は普通に掛け算して、文字はその後ろに書く。何しろ、プラマイを先に書かないといけないけどね。2x 割るマイナス5分の3。なんだこれ。割り算っていうのはこれからもすべて掛け算にして考えようっていう話をしてたと思いますんで、こいつも、よいしょ。1分の 2x。
割るマイナス5分の3。まあ答えはね、プラス割るマイナスだからマイナスになるっていうのは先に決めちゃってもいいんだけど、割り算は掛け算にできる。掛け算にするってことはひっくり返る。分母と分子ひっくり返る。そして斜め約分できそうならする。でも1号無理、3に無理。だから下掛け下は下、上掛け上は 2x 掛けるマイナス5。プラスマイナスどっち？マイナス。で、数字は 2×5 で10。で、英語は x1 個だけ。まあ、割り算は分数にしてやっていきます。この後分配法則っていうのでいっぱい類題やっていくんですけど、もうこの辺がね、中学生の数学ずっと使っていく基礎の部分になります。足したり引いたり掛けたり割ったり、慣れていってみてください。